あなたの心に火を灯す東洋思想および神道研究家の羽賀光です。今回の神社チャンネルはスペシャルゲスト、こちら日本を代表する世界史ナンバーワン講師茂木誠先生をお招きしてお届けしていきます。テーマはこちら、米中激突の地政学でございます。日本はこれから一体どうなっていくのか、また私たち日本人はどのように生きていけばよいのか、それは世界との関係性を語ることなしに伝えることはできません。そして日本にとって強い影響力を持つ国が2つ、アメリカと中国でございます。そしてこのアメリカと中国という国は現在激突中、もっとはっきり言いますと戦争中と言い換えても良いような状態です。ではこの米中激突は今後どのようになっていくのか、そのことを理解しようと思ったら地政学を理解する必要がある。また思想的にアメリカの背景にあるものは何か、また中国の背景にあるものは何か、これをちゃんと理解する必要がございます。今回は茂木誠先生から地政学的に、また思想的になぜアメリカと中国は対立するのか、そして日本人の思想についても触れながら、私たち日本人はどのように生きていくのが良いのか、その答えについて語っていただきました。この内容は神社チャンネルとも非常にシンクロするところがある内容でございます。これね、本当に必見の内容となっておりますので、ぜひ最後までご覧になってください。それではどうぞ。はい、こんにちは、羽賀光です。今回は世界史の先生であります歴史系 YouTuber の茂木誠先生をお招きしてお届けしていきます、はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。よろしくお願いします。茂木世界チャンネルの茂木誠です。はい、よろしくお願いします、はい、茂木先生の著作のうちの一つがこちら、米中激突の地政学ということなんですが、はい、まあ、実際アメリカと中国というものは、まあドンパチはしてないものの、事実上の戦争状態と考えていいと、私はまあ神社チャンネルの方ではお伝えしてるんですが、はい、この本のラストの方で、米中その覇権戦争といいましょうかの行方はアメリカ大統領選によっても大きく変わってくるということが書かれてるんですが。はい、実際バイデンさんに決まりました、はい、でこのあたり今後どうなっていくのかというところについてお伺いしていけたらと思います。ちょっとヒカルさん、これ神社チャンネルですね。神社チャンネルですで、はい、こんな話していいですか。全然大丈夫です。大丈夫です。はい、日本人がより良くなるというところの考え方なので、今見てる方が逃げちゃったら困るんですか。あ、全然大丈夫です。全然大丈夫です。あ、そうですか。はい、はい、まあそうですね、思想に絡めて考えると、はい、アメリカと中国です。そう、はい。で、アメリカを作った思想っていうのは、まあ、キリスト教の中のピュリタンですね。ピュリタン。うん。要するに、カトリック教会が腐ってるって言って、うん、もっとこう聖書を純粋に信じようっていう人たち。うん、だから世界史で言うとルターとかカルバンの思想で。トラクサ本人が、あの人カルバン派なんですよ。うん、うん。うん。で、その、カトリックと、その、ピュリタン、まあ、新教徒の違いっていうのは、まあ、簡単に言うと、カトリックはいい加減。うん。うん。まあ、ちょっと、聖書と違うことでも、まあ、いっか、みたいな。うん。うん。対して、もう、聖書、もう、額面通り信じるのが、プレスさんで、うん。で、聖書の世界観っていうのは、こう、善悪二元論ですよね。で、今は悪がはびこってるけども、やがてキリスト様が天から降りてきて、で、正義を実現するという教えじゃないですか。はい。うん。で、それがそのアメリカのですね、いろんなその行動パターンを規定してると思うんですよ。はい、はい。うん。ですから、この地球上からですね、もう悪をですね、根絶すべしと。だから、それがその時代によってですね、19世紀には、野蛮な、かっこつくね。野蛮な未開人の、うん、先住民、いわゆるインディアン、あれを撲滅するって言ってたし、で、それが、2世紀になると、今度は、ドイツ、日本の軍国主義やっつけるってなって、で、それが戦後になると、今度は共産主義やっつけるってなって、で、ソ連が崩壊すると、これからイスラムテロリストやっつけるってなって、常にこう戦っているっていうのはアメリカですよね。うんうん、で、それが、今はチャイナになったんですよ。
なるほど。うん、そういうことです。はいはい。はい、なるほど。あの悪をやっつけてしまうというのが根底にある。うん、あ、根底にある。じゃあすみません。対する中国の方は、うん、一体根底にある思想とは何なんでしょうか。中国の思想はですね、まあ、いろいろあるんですけども、特にその、今の中国人を規定しているのは、やっぱ僕はね、儒学の中の朱子学。朱子学。うん。うん、で、朱子学というのは何かっていうと、宋という王朝がありました。はい。うん。うかむりに木ですよね。で、宋っていう国はどういう国だったかっていうと、歴代中華帝国の中で一番弱い、うん、史上最弱王朝だった。うん。うん。で、北方民族に散々ボコられて、うん、で、最後は滅亡しちゃって、で、モンゴルに届けされた王朝ですよ。で、その、北方民族の植民地になっちゃった中国人がどう思ったかっていうと、武力では負けたが、文明では勝ってると。うん。うん。で、そこで、そのモンゴル人たちのことを野蛮人と規定して、で、自分たちはまさに世界の中心だという教え、うん、中華思想ですね。うん、だこれもやっぱりね、善悪に逃げるんですよ。野蛮を倒せってことだね。はい、だから、今の北京政府の人たちは本気で自分たちは文明人と思っていて、はい、で、その彼ら理解できない、そのキリスト教のアメリカなんていうものは野蛮人と思ってるんですよ。うん。うん、だからこれはね、もうどっちもどっちって感じで。なるほど。うん。まあ、それがだから例えば中国の、まあ中国というか、アジア圏内におけるそのチベットであかんウイルクの大学にも繋がってくる、うん。そうです。で、彼らは要するに野蛮人扱いなんですよ。うん。うん、文明を教えてやってんだっていう彼ら。だから、ウイグルのね、強制収容所のことを再教育キャンプって言ってたんですよ。はい。なるほど。だから、習近平のお言葉を覚えるのが文明と思ってるんで。はい。なるほど。うん、だそれがある意味、まあ、正義であり正しいことだということなんですよね、うん、彼らに言ってみて、うんうんうん。すいません。今回、民主党政権、アメリカの方においてはですよね、うん、バイデン政権だった。うん、これは、トランプ政権との思想的な違いっていうのはあるんですか？ね、一番の違いはですね、今の思想に絡めて言うと、その、キリスト教の影響がほとんどない。はい。民主党っていうのは。うん。うん、民主党って基本的に外から来たいろんな雑多な民族、まあ移民ですよね。うん。移民がバックにいるので、キリスト教って出しちゃうと、他の宗教の人が何だってなっちゃうから、だから、基本的に無宗教なんですね。うん、だから、オバマの時に、もうメリークリスマスやめようって言い出しちゃって、うん、それはキリスト教を遊戯してるから、うん、ハッピーホリデーにしようとか言ってですね、脱宗教化、うん、うん。そうすると何が起こるかっていうと、信ずるものは何かってなった時に、もう神様いないんですよ。無神論ですから。うん、そうすると、あとは金儲けになっちゃって。そうすると、まあ儲かればいいじゃんってなっちゃって、うん、だから別に中国がどんなにめちゃめちゃやっていてもですね、その中国に投資して儲かればいいじゃんってことですよ。うん、なるほど、うんうん。っていうのが民主党政権。民主党。うん、ただ、アメリカ、中国って、まあ、ざっくり言いましたけれども、うん、アメリカとは別に一番岩ではないし、中国とは一番岩ではないわけじゃないですか。今後、この米中対立、覇権戦争っていうのは、どのように移り変わっていくとお考えでしょうか、うん、今のはすごい大事なご指摘で、まあ、アメリカは民主党共和党が政権交代で変わりますし、うん、あと中国も実は、その、頭ガチガチのですね、その、中華思想を世界に広めよう的な人たちと、うん、それから、いやいや、儲かれいいじゃんってことあるんですよ。うん、だから儲かれいいじゃんってグループのことを、上海閥って言ってですね。はい、で、習近平さんは、その、今、上海閥を叩いてるんですよ、国内で。うん。はいはい、うん、だから裏に勝ってるんで、うん、だからもしその習近平さんが逆にですね、その失脚しちゃって、上海閥がまた天下を取るとなると、アメリカとの関係が解消されます。はあ。うん。どっちの国がどっちが政権とかによってこういろんな組み合わせがある、うんうん、まあその中でどうなっていくのか、そして日本としてはどういう立ち位置を取るべきなのでしょうか。例えば、うん、本気で例えば中国が日本のことを狙いに来ているということもあるとは思うんですね、うん、沖縄であったり、まあ、尖閣であったりというところなんですが、うん、日本としてはどういうふうなスタンスで臨むのがいいとお考えでしょうか。まあ日本の取るべき道はですね、どこの国にも頼らずに自国で国を守れるように軍備増強してですね、まあできれば核も持ってですね、ね、で設備キャンプ作ってですね、でもうどこからでもかかってこいというのが一番いいです。理想論としては。はい、ただし、それをやるとなると、また国内で大反対を起こって、そうですね、またデモ隊がこう回囲んでですね、
若者を戦場に送るんだとか言って騒ぐじゃないですか。はい、だからすぐできないので、はい、それができるまでの間はしょうがない。今の日米安保を使うしかないです。で、それは、いや、僕だってそのアメリカにひいこらするのは嫌ですよ。嫌ですけども、アメリカにひいこらするのと中国にひいこらするのとどっちがいいかって言われたら、うん、まあアメリカはマシかなと。いう感じ。なるほど。まあ、アメリカの方が合理主義と言いましょうか、損得で動くところがあるっていうのはあるんですかね、それは。まあ、少なくともそのアメリカ政府は、その自国民をね、強制キャンプに入れたりしたじゃないですか。はい、そうです。そうです。なるほど。これ、米中激突の地政学の中で、シーパワー同盟。ね、その中国っていうのはランドパワー、大陸国家であり、アメリカとしてはシーパワーですよね。海洋国家であるというところからも、日本は、イギリスと同盟組むべきみたいなお考えもあると思うんですけど、そこに関してはどうでしょうかね。イギリスはですね、非常に日本的なんですよ。うん、で、まず島でやる。島国。うん。島でやるから、ヨーロッパ大陸から攻め込まれないんですよ。うん。うん、で、他のヨーロッパの国々が、例えば、ナポレオン戦争とか、ヒトラーの戦争に巻き込まれて、みんな蹂躙された時も、イギリスは無事だったのは島だったからで、と同じように、日本も、幸い島なので、大陸の国家に蹂躙されないじゃないですか。モンゴルだって追っ払っちゃったし、うん。だからね、支配民族の交代がないんですよ、イギリスと日本っていうのは。はい。これ、当たり前と思ったら大間違いで、世界のほとんどの国は、異民族に攻め込まれて、で、王様が処刑されて、で、その異民族が王様になるってことはしょっちゅうあるので、だから、一般ピープルとその王様の民族が違うとか、普通なんですよ、うん、世界では、うん。これがないのが珍しいので、そうするとね、上から下まで、まあ、なんとなく家族みたいな国なんですよ。うん、だから、まあ、話し合えば妥協できるんですよ。うんうん、だから、ずっとイギリスっていうのは中世から議会があったし、で、日本もですね、もう、聖徳太子から話し合いましょうって言ってるじゃないですか。うん、ね。で、なんか、独裁者って言いませんね、日本って。うん。うん、そこは似てるんですよね。うん、だから、似た者同士は手を組むっていうのは合理的。なるほど。うん。わかりました。うん、今までお伺いした話はマクロレベルの話なんですけども、うん、ミクロレベルと言いましょうか、個人レベルで多分民間防衛という言葉があったりしますけれども、うん、なんかこの中国であったりだとか、うん、主に中国なんでしょうけれども、うん、脅威から日本を守っていくために、うん、私たちは何をこう学んでいけばいいと言いましょうか、うん、どういった行動をしていけばいいとお考えでしょうかね。結局ね、その、なんで日本政府がふにゃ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 してるかっていうと、その中国との貿易で儲かってる企業さんがいっぱいあって、で、その企業さんからいろいろ、政治献金もらってる政治家さんがいっぱいいるんですよ。うん。だから、その中国との貿易が儲からなくなればいいわけで、簡単に言うと。なるほど。だから、徐々にその中国依存を下げていく。うん。だから、同じ、例えば服を買うんだって、中国製品安いじゃないですか。うん、でも、ちょっと高くても日本製品買うとか。なるほど。うん。あれどっか他の国に買うとか。うん。そういうことはできますよね。はい、はい。うん。なるほど。うん、確かにね、うん日本の製品をちゃんと買っていくっていうところは大事だと思いますね。なるほど。そういったところから、なんでしょうね。まあ、利権と言いましょうか、うん。そういったところの流れがなくなっていって、日本変わっていく。変わっていく。はい。うん、わかりました。ありがとうございます。ありがとうございます。今回は、米中激突の地政学というところから、はい、我々日本人はどうしていくのがいいのかというところまで掘り下げることができました。はい、ということで、今回は、茂木誠先生をお招きしてお届けしていきました。どうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。